小より作ってティッシュでガチくしゃみして頑張ってみるか。早い早い早い。いやいやくしゃみ出んの早いって。タイミング遅い。クソクソがクソタイミングが合わないからなんで。100点だ。100点だ。100点取れた。やべえ、頑張った甲斐があった。